僕たちはカレーが大好きな3人組です。3人揃ってタンドリーズです。今回我々タンドリーズの3人がお邪魔したのは絶品重ね煮カレーが楽しめるというカレー&スパイス青い鳥さん。そこで出会ったのは流しの演歌歌手だというこちらの方です。ご陣城大鼓勝三郎と申します。ご陣城大鼓わかんない。え、相席すいません。カレーは神保町。この番組はただただカレー好きなおじさんたちがただただカレーを楽しく食べるという時間です。その名もそうタンドリーズです。タンドリーズ。撮りましょうか。いいよ、自分でやるから。あ、大丈夫ですか。 あんた専門家か。向いてくれよ。じゃあ、抜くのはやってくださいよ。抜きなさい、あんたがさ。向いて口の口元にポッと。いやいや、ここに置いてくれ、うん、これこのまま行った方が美味しいですよね。あの頭はお好みで食べも美味しいですし。うわ、柔らかい。これあ、こっちに。はい、あ、これご主人、これ、はい、なんて柔らかいの肉。名前なんだって、これのカレーは。これあの和牛とピクルスのカレーですね。どっから和牛とピクルスのカレーって生まれる の, の和牛とピクルスを合わせようって。知恵が考えました。いただきます。ご主人慣れてきた感じですね。うわ、美味しい。もうピクルスのこの酸っぱさ、ま、なんか語っちゃうわ。うわー、なんてことだ。うわ、すごい。よく、え、ご主人本当に大丈夫？一人になって。心配だな。なんかあったら電話ください。あの、お断りします。もうやらないって。ご主人急にうどん屋になったりしませんよね。あの、ここがうん、これをビッグのとこに行ってないね。竹村さんじゃねえよ。竹村さんじゃねえよ。エビすごい。もう一つを出します。あ、本当ですか。あ、すいません。すごいだろ。エビ美味しいです。あ、いいですね。はい、こちらにいただきます。はい、ありがとうございます。この和牛が、はい、なんかすごいですよ。ピクルスとの相性っていうかね。はい。いやー、私驚きましたね。和牛とピクルスが私の小脇で踊って、ちょっと私の薬指に乗せておくれよって感じですよ。さっきも薬指にね、しました。いや、うまいね。なんてハッピーな時間を。旗がやね。いや、マスター、これ辛いです。あの、辛くしろって言う。はい、すげえ辛いです。これ豆もいただきます。すげえ辛いです。だから激辛って言ったらすごい辛いだろ。うん、そうですよね。ねえ、おかしな人だね、あんた。かわいいな。か今やりすぎなんじゃないのって。ちょっと向こうサイドからいます。辛いの頼む人も結構います。います。あ、そうやって食べるんだ。混ぜちゃうのね。混ぜて食べるんだね。混ぜるのもありなんだ。へ、食べ方は自由なんですね。食べ方、そうだね。一時食べ方一時言われたらね、落ち着いて食べれないしね。自分の食べたいように食べない。辛い。うん、ほんと辛いな。いや、全部が絶品だ。このスープめちゃくちゃうまいぞ。めちゃくちゃ美味しい。なんてこった。じゃあエビも行ってみようかな。いや、でも俺
これ美味しいですね。ね、順番つけがたいけどね、うん、全部美味しくて。これを毎日作るわけですか、この種類を。そうですね、毎日より営業終わってから仕込むんですか。いや、もう朝早く来て。朝早く、はい、へー、大変ですね、この種類。僕一人になったらまあ3種までですかね。あー、一人で、ちょっと3種ぐらいでだと思います。そうか、仕込みが大変だね。朝早く作らなきゃいけない。何かあったら連絡ください。お断りします。何度も言われてるじゃないから。もう東海市に店も来ないでくれって言われてるじゃないか、言われてるじゃないか。それはまずいな。ああ、そうか、じゃあ少しメニューが減っちゃうってことだ。じゃあずっと通ってきてる人もいますもんね。そうです。ちょっと残念だね、それを。頑張ります。これめっちゃうまいな。うわ、これは美味しいです。エビのカレーもちょっとすごいね。エビの香りと、いや、これエビと何が入ってるんですか。エビとあとキャベツとあと重ね煮なので玉ねぎ、人参、しめじでスパイスがいろいろ入ってます。うわ、すごい香りこれ。最後にココナッツミルクを絡めて。あ、そうそう。いいな、ココナッツ。いやー、なんとも言えない香りですよこれ。スープの匂いをかけ、スープの僕もエビちょっといただきます、うん、食えよ、食え食え。あの、レンゲよかったら使ってください。ありがとうございます。ビケさんも、うわ、これすごいよ。美味しいですね。エビはどこで仕入れてるんですか。高い魚屋さんとかで、はい、うん、聞いてるか。僕サバなんかあったら、あの、あ、築地って言ってましたね。そっちのリンクもお願いします。ありがとうございます。はい、行きますか。楽しいですね。楽しいですよね。すごい楽しいです。いや、でもこれすごい楽しいですよ。順位はつけられないけど、この和牛のカレーはかなりすごいです。美味しかったです。いや、和牛のカレーはご主人作れますか。作れます。チェイちゃんがいなくてもね。なるほど。エビいただきます。これそうなんですよね、これ、うん、これはだから何が強く匂うんですかね。何か特徴的なのはそのピクルスなんですかね。なんでしょう。スパイス。でも僕が感じてる匂いはお伝えできないですからね。あれですけど、なんでしょうね、これがすごく いいと思うんですよ、ピクルスの。僕ちょっとあんま…どういう感じですか。なんかちょっと燻製っぽい感じになって。ああ、そうなんですか。やっぱビッキーもこれ衝撃受けた。なんなんでしょうこれ。すべてが美味しくても、これだけちょっとピーンって。なんか、なんでしょうね。独立するよね。うん。だからこういうのを頼みながら、最後にこれを締めて食べたら、深みが増すっていうか。やっぱ和牛だからですか。牛…いや、味付けだよ、チゲさんの。牛は牛でもちろん。あ、チゲさんの愛ですか。愛だろ、味付けじゃないか。すげえだろ、これ。そうや、あの、そうですね、カルダモンとか、カルダモンとかが香るんじゃないかなと、うんうん、確かに、香る、うん、これは、あの、このバランスで食べるからこれが効くんだろうね、うん、なんちゃってね、分かったよのこと。カレーお悩み相談のコーナー、ほら来た、嬉しい。どうですか、やってきましたね。やってきましたね。タンドリーズはメンバーを増やさないのですか。皆さんのカレー仲間ってどんな方がいらっしゃるのですか。僕ね、よく言われるんですよ、タンドリーズ入れてくれってよく言われます。本当、誰に。僕は築地で働いてるんですけど、築地で仕事してると、おい、俺もタンドリーズ入れてくれよ。じゃあ呼んであげればいいじゃないですか。来ますよ、いっぱい。だからそんな全員まとめては大変だから、まあ、1人ずつの2人とか、5人でも多いかもしれない。先着でその人の個性を出すためには2人ずつぐらいの方がいいかもしれない。いっぱい来ますよ。あ、まあ、そうらしいですよ、ね、今ね、ですか。そうですね、まあ、いっぱい来られてもね、築地ーズになっちゃいます、ね、築地ーズ。皆さんのカレー仲間ってどんな今ですか。カレーを一緒に食べる仲間ですか。カレー食べに行こうぜ明日みたいな。あ、ちょっとすいません、正直ないっすね。あ、食べるのは一人で行くで、僕は。あ、そういう
カレーいますか？カレー仲間、まあ、カレーフレンドな、そうか、思ったことなかったな。カレー仲間って大倉くんカレー好きだから。そうですね、だから大倉くんとだから一緒に映画になった時に毎日1週間2人でカレー食べてたっていうのはあったけど、その時に俺たち仲間だなとは思ってないからな。カレー仲間、カレーはでも大好きだから食べに行こうって言ってもそうだな、ないな俺は。その食べに行ってる時はあのこう会話とかすごいなされるんですか？やっぱり昔の思い出話が多いかも。大学時代に行ってたカレー屋さんがあって、二十歳の時に そこのカレー屋さんも40年以上のお付き合いだから、だからあの時あらったねと思い出して、昔思い出してカレー食べることが多いですね。あとは最近大倉君と本当にアビンと3人でしか食べてないよカレー。そうですね。じゃあ閉めて閉めて。カレーは一人で食べましょう。いや楽しみだねこれから、はい、このお店のまた次がね、ねえ、じゃあ私は先に帰らせてもらうよ。あんたなんか歌うんだろ。今日ビッケさんも歌う、ね、うん、歌わないよ。歌わないよ。歌うんでしょ。でそのためにしか来てないんですよね。散々飲みましたよね。あ、そうですそうです、ね、それなかったらこの番組のメインあのパーソナリティなんで一応なんかカレーの曲作ってきたんですけど。あ、そうなのか。あのせっかく一回してくれよ私置いて、はい、演歌の方とあと邪魔ないんでちょっとベッケさんも音楽やられてるんでちょっとなんか一緒にご尋常太鼓勝俊です。最近レコードは出してないです。25年出してない。昔は血しぶき小島っていうね私の作詞作曲の歌があるんですけどね。血しぶき小島、よくそれだけは覚えられたねあんた。血しぶき小島ってまあ遠い遠い私の昔のヤクザの友達に捧げた歌だよ。シン・コレキオ君っていうのがいてね。まあいいや、私の話は長いから。コレキオ、ずっと俺たちのこと見ててくれよなあ。コレキオっていうのはね、とてもいいやつだったんだよ。おでこのちょっと下ぐらいかね、ほくろがあってね、そっから小さい毛が生えてたまにいますね、うん、で俺はねその毛をもっともっと伸ばせよって言ってあいつたらっと高齢まで伸ばしてどれがふうって吹くとその毛がゆらーって、ね、でたまに目に入っちゃっておい痛いよ痛いよっつって私がって取ってあげたりしたんだよ。これ着ようねえ、おうの話いいよ、歌ってくれ。最後じゃあなんか、まあ、せっかくなんで作ってきたんだビッケさん、ビッケさんもなんかビッケさんどうやって曲作ってるんですか？え？なんかこう歌詞、なんかその場で僕そういうのすごくできないんですけど。じゃああとはビッケに頼んだよ。あ、そうか、私は帰る、これから流してこなきゃいけないんだな。じゃあね。これどうやって終わるの？じゃあはい、流しに行っちゃうみたいなんで、はい、じゃあ歌ってください。はい。知床の海岸に骨を見つけたよ。小さな骨を見つけたよ。あー知床、歌ってますね。知床よ。めちゃくちゃだよ。また穴に落ちちゃったんすか？うん、なんか不思議な階段と出会っちゃって、その階段の方に行っちゃったら出口が分かんない。今回のタンドリーズはここまでです。次回もタンドリーズの3人がどこかの街を訪れます。お楽しみに。タンドリーズ、カレーにカレーを食べて放つカレー趣味のブハってなって